PR PR 西宮に入社して早5年。最近物足りなさを感じる毎日。そろそろみんなをあっと言わせるような取材ネタはないかな。寄せ植え体験？寄せ植えって確か私が入社して初めて取材したネタだ。あの時は北山緑化植物園で体験したけど、今回は今津公民館。公民館で寄せ植え体験できるんだ。でこのチラシ誰が？もしかして編集長？部屋に閉じこもってないで、いっちゃ取材に出かけますか。聖火が向かったのは寄せ植え体験の講座が行われる今津公民館。こんにちは。こんにちは。今日は取材よろしくお願いします。こちらこそお世話になります。今日は講座の取材なんですが、普段公民館はどのような利用が多いんですか？そうですね、趣味やサークル活動のほか、会議や打ち合わせなど様々な用途でご利用いただいております。まずは館内をご覧になりますか？はい、よろしくお願いします。はい、では一緒に行きましょう。はい、ここが実習室になります。はい。ああ、なんだか家庭科室みたいですね。そうでしょう。公民館にこういった場所があるなんて、普段はどういった方が来られるんですか？お料理を趣味でされているグループですとか、あと地域の方たちが高齢者の方を対象にお食事を作って提供される給食会などでご利用いただいております。また、小学校4年生から中学生を対象としまして、料理やパン作りの体験ができる宮水ジュニア講座という西宮市主催講座でも活用させてもらってます。他にも講堂があって、講堂というのは公民館で一番大きなお部屋なんですね。で、合唱やダンス、合奏のグループがよくお使いいただいております。で、またコンサートや落語など人がたくさん集まる講座にも使っていただけるんですよ。ああ、そうなんですね。はい、旅館みたいで広いですね。そして綺麗なお部屋ですね。そうなんです、ここが和室です。着物の着付けや茶道、ヨガなどのグループでご利用いただいております。和室は靴を脱ぐので、小さなお子様がいらっしゃるグループの皆様にもお使いやすいお部屋だと思います。いや、こんなにいろいろなお部屋があるなんて、今津公民館すごいですね。今津公民館だけじゃないんです。西宮市内にはおおむね中学校区に1つずつ24館の公民館があります。それぞれにこうした講堂や実習室があって、事前にお申し出をいただければ講堂のピアノをお使いいただくこともできます。また公民館によっては学校の図工室のような工芸室や陶芸窯がある公民館もあるんですよ。そんなことまでできるんですね。それに令和4年4月1日からは個人でのご利用もできるようになりましたし、モバイルルーターの貸し出しもしておりますので、 Wi-Fi もお使いいただけますよ。公民館アップデートされてる。公民館がこんなにも充実した施設だったなんて新発見。よかったです。聖火さん、はい、こちらが今日の寄せ植え講座の会場です。こちらですね。はい、皆さん今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。公民館の職員の皆さんで準備されてるんですね。いいえ、こちら公民館の職員ではないんです。公民館地域学習推進会といって、市民ボランティアの皆さんなんですよ。推進、今日の講座って公民館の職員の方じゃないんですね。そうなんです、公民館の職員が主催する授業もあれば、公民館地域学習推進会で企画運営している講座もあるんです。今日の講座は推進会の皆さんが企画している講座なんですよ。寄せ植え講座、楽しい講座なので、ぜひ体験取材されてはいかがですか？はい、よろしくお願いします。はい、なんか結構ですけども、そこから発生したものを解決する力は使うわけにない。じゃあどこにありますか？これはみんなで考えましょうということですよね。
寄せ植えは経験者だから余裕って思ってたら、こんなところからするんだ。これは予想外。皆さんすごく楽しそう。公民館でこういう講座してることどう思いますか？すごくいいことだと思います。お金の面でも安く受けることができますし、今回のようなすごく専門的なお話も聞かせていただけますし、家からも近いっていうことで気軽に来れることができていいなって思います。去年の末にクリスマスリースを、作りましょうっていう講座があったんで、それに参加して、でこういう楽しいことをしてるんだっていうことが分かったんで、それで参加しようかなと思って。今日はありがとうございました、はい、ありがとうございました。まさか土作りから寄せ植え体験すると思ってなかったんですけれども、はい、大変だったんですけどやりがいすごく感じました。ありがとうございますいい土を作るとはどんなことかというものはどこまでも追っかけてきました。近所に人に喜ばれるというふうなことはね、夢の夢だった。喜ばれる姿を見たらね、元気がガーッと出てきた。10年長続きしました。改めまして、地域情報誌 PR 西宮の宮本聖香です。よろしくお願いします。あんなに楽しい講座の企画をされている皆さんにお話をお伺いしたいんですが、このまま取材させてもらえませんか？はい、いいですよ。ありがとうございます。今日は寄せ植えの講座でしたが、今まではどんな企画をされてきたんですか？今まで今津公民館でやってきたのはこのような企画です。あー、すごい。たくさんの企画されてるんですね。ジャンルも豊富で、どうやってこういう企画を思いつくんですか？月1回の定例会でみんなで話し合って企画しています。年間ではどれぐらい講座をされてるんですか？年間15回以上の講座を企画しています。15回以上も？はい、企画だけじゃなく先生のアポ取りで、会場の予約、チラシ作り、会場の設営、司会もすべて推進で行っています。すべて皆さんでやられているとはすごいですね。ところで皆さんはどうして推進員になられたんですか？推進員は運営協議会っていうところで選考されていて、私はその選考員である婦人会の会長さんに声をかけられました。皆さんそのような感じだと思います。そうなんですね。推進員になる前と実際に活動してみて、公民館の印象の違いってありますか？今まで公民館って何をしているのか知らなかったし、来たこともあまりなかったので、来てみてこんなにいっぱい講座をしてるんだとか活動されてるっていうことにすごくびっくりしました。ね運営側に回るようになりまして、地域の皆さんにより身近な存在として公民館の講座を知っていただきたいなと思うようになりました。推進員をされていて大変なことだったり、またやりがいを感じるのはどういう時ですか？やりきって講座を迎えた時に、地域の方とか知ってる方から楽しかったよとか、また企画してねとかってね、声かけられるのが本当にとても嬉しかったです。今津公民館でオンライン申し込みのみの参加希望者を募るというのは初めて行ってみたんですけれども、最初はやっぱり何名の方が参加されるのか、申し込みはあるのかという不安はあったんですが、実際に申し込みがあって講座が開いてからは楽しかったよっていう言葉を聞けた時がとてもやりがいを感じる時でした。公民館でこんなにも活発にイベントが開催されてるなんて私知りませんでした。公民館行くだけでいろんなことが学べて体験できるなんて、推進員の皆さんの活動もすごく楽しそうなんで、企画側で参加したいぐらいです。地域によっては推進員も募集していることがあるので、興味が出てきたら近くの公民館または C の地域学習推進課にお問い合わせください。はい、ありがとうございます。身近にある公民館の講座の取材だったけど、いい記事書けそう。編集長、いいネタありがとう。自分もどんどんアップデートしていくぞ。よいしょ。